はい、どうも皆さんこんにちは。こんにちは。ガチャですね。新モンスター追加ということで、何これ、騎士シリーズでいいのかな。鎧騎士みたいな。鎧騎士、うん、鎧騎士シリーズって書いてますね。が5種類追加されて、あとマジシャンが超絶3倍ということで、2回ぐらい引こうかなと僕は思います。2回ね。2回。いやなんかね、僕そんな、いやでもそう、これ魔法使いも入ってんだよ。そうそう、でいいんだけど、僕結構さ、ほら新ゴッドフェスというか、あのほらね、この間発表されたから、それまでなんかいいのかで、そこで回せばなんか出るかなみたいな騎士も。あれか、はい、ニコ生の時にね、そう言ってたから、あれ、あそっちで引こうかなみたいな、がっつりは。なるほどね。そう、いやただ僕は引きましたよ。引いてたね。ミューズでしょ。これね、過去の経験からいくと、忍者とか、ライダーシリーズからいくと、最初の実装当時は何倍ってかかるんですよ。そっから次に倍率かかるのが村コレとかなんですよ。あ、なるほど。大体そうじゃない。でそれまで、いや分かんないよ、この A8 シリーズは。ちょっと分かんないけど、それまでゴッドフェスの、だからさっき小助が言ったゴッドフェスの最中にポロッと出るパターンを待つしかないんだよね。そうだね。だから例えばなんか難しいダンジョン出てきて、これで いけるぜってなった時に持ってないくて苦しむパターンがあり得る。普通にあり得るよね。そうだね。これがその系列なのか、そうじゃないかで結構変わってくるね。まあでも、まあ 2.5 はちょっと強すぎるから、強すぎるっていうか、今のはちょっと今のあれだとちょっとなんかオーバーキルじゃないけど、2でいいよ、過剰な感じがするから、まあなくてもいいのかなっていう。2で最短8ターンとかのが分かったかな、個人的に。そうだね、10だから結構パーティー選ぶかなっていう。でもまあ一番欲しいのはミューズかな。ミューズね、色がいいよね。色がねっていうのが神だよね。神なんだけど、ね、欲しい。まあどれでもいいですけどね、正直使える。全部、うん、あのね、どれでもいい。あと属性とエンハンスのバラン、うん、あの何、相性がいいよね。いいね、うん、あと なんていうか、あとコーステでこんだけのエンハンスだから、あんまいないんですよ。ステータスがいいんだよね、うん、あんまなんていうか、こんな瞬間火力高めてくれて、あと覚醒もそんなおいしく、うん、ね、そこそこいいし、似た攻撃とスキルブースト、うん、スキルブースト持ってるのはでかいね。スキルあるかないかでね、時代変わるんでね、うん、いや そいつがそいつのその子の評価が変わっちゃうんで、今はね。あと一応ドロップ強化ついてるんですけど、ドロップ強化もなんか今度強くなるみたい。あ、そうなんだ。あ、なんかさ、ほら4でデフォードデフォードあれ全部持ってる。あ、変わるんだ。なんかニコ生で言ってたね、それも。引きます。あんまスッとね、サイッ、おっしゃ、うん、おいで、おいで、どこから乗ってきたそのブランコ。あのね俺一発目金でリリスだったんだよ、お仲間か。で、あの村子さんが今回その女の子シリーズの確率下げますって言ってたんだよ。言ってたね。言ってたでしょ、うん、でホームページ見たんだよ。したらレア3とレア4の確率が下がるって書いてあって、レア4は普通なのか。金玉普通なんだっていう、金の卵は普通なんだっていうね。でこれを引いてきちゃう。いやだから俺一番最初にリリス、金の卵でリリス引いた時にあれとか思って、そこってねえじゃねえかとか思って調べたら金は普通に出るっていうらしいです。なんでまあどんまいというか、ちょっとブランコサクッとね、サクッと一体来い、騎士、よっしゃ、よいしょ、よいしょ、来たー、10スター。おー、これはいや、もうチェスター持ってませんでした。もう完璧じゃん。しましたわ。コスケに、コスケにあるようなモンスターじゃん。コスケのためにあるようなモンスターじゃん。勝ちましたわ。いや、もうだってね、パンドラにぶち込めばいいんでしょ。あ、そう。パンドラに。で、あれだ、砲撃の収穫が超楽になる。いや、本当にそう、うん。今までね、そう、だから、俺も引いて、今回。
今まで宝玉の周回80あの封印体制 80% で回ってたから、うん、いやこれ本当に嬉しいよね。やったー。いやね、残念ながらエンハは出なかったんですけどね、うん、いやなんか勝ちました、ね、勝ちました。いや2回でチェスターいいな。いやもうね、最初アルラウネが見えずだったらねもうね確かにね、もう暴動が起きてましたね、うん、コメント欄でね。確かに確かに、これいい、ちょいい感じだったね。いいバランス取れたでしょこれで、ね、見せるとこ見せて、うん、よっしゃーということで金出やすいね。いやあのね相当出やすいね、めちゃくちゃ出る。うん、皆さんぜひよかったらあのマジシャンシリーズとかあのエンハシリーズ、あの鎧騎士シリーズ、うん、あのステータ、あ、ちょっとね、鎧騎士シリーズの解説も一緒にミックスやっていくん で、ちょっと別の動画でいけますかね、そっちをね、ぜひね、よかったら弾いていただけるといいんじゃないかなと思います。それでは、はい、ご視聴ありがとうございました。ミックス、ちょっと待って、何回くらい僕、回数はいいや。僕は、体感どうだ、体感っすか、ミューズが欲しくて、ミューズ出るまで回そうかなと思って、火以外を引いたんですよ。火以外の4種類と、うん、火が3体だったんで、うん、6体ですか、うん、で多分ね10回に1回ぐらいはそれ引いてた、あの新しいシリーズ、うん、騎士、騎士、ほいほいほい、で10回に2回ぐらいに魔法使い引いてたから、うん、実際多分3分の1か4分の1ぐらいで出る騎士か 魔法使いは普通に出てた。なるほどね。ということで、あ、僕もねさっきね言って2回よくは3分の1が今来たって考えたら、うん、まあそんな感じかね。しかも金めっちゃ出てた、途中で6連続金とかあって、へえ、金率高い。そうよかったらね、あのいいサブになると思いますんで、今後のなんか時代を担うというか。いや結構熱いっすよね、うん、これ変則的だよね。これまでの流れをちょっと逸脱したような、うん、あのフェスティバルもそうだよね。ガチャのこの対象がなんかさ、最近お邪魔とか毒を変換するモンスター増えてきてるじゃん。まあ、チェスターしかりそうなんだけど、多分そういうことだよね。今後もそういう毒とかお邪魔の降臨とかダンジョンは今後も増えていきますよっていうことを多分匂わせてるんだろうなと僕は思ってるので、まあ、対策できるモンスターは一体いた方がいいんじゃないかなと思うので、うん、よかったら引いていただけるといいんじゃないかなと思います、はい、それではご視聴ありがとうございました。バイバイ。